はい、今日までだと百姓天国、本日は7月29、はい、もう7時ですね。ようやく涼しくなってきました。日が落ちましたね。夕焼けが綺麗ですな。今日も暑かったですよ。さあ、そういうことでね、見えてますか、冠水、冠水ね、その最後の冠水、人参ですね。もうあとこれで終わりです。いやー、今日は冠水しまくりでしたね。はい、もう最後人参です。はい、今日は何トン冠水したんでしょうかということでね、ようやく帰れます。もう暗くなってきました。見えてますかね。はい、これで家帰ってね、いろいろ準備して YouTube をアップしてね、ラジオをアップして、おそらくこのまま徹夜でね、夜中12時回ったら東名に車を運転してね、関東に向かいます。今日も疲れました。冠水シャワーを見ていると、まあようやく涼しくなってきてね、気持ちは和むんですけど、もう7時かと、あと5時間後にはこちらを出なきゃいけないのかとまだ何の準備もしてないぜとよいしょ、疲れたね。お疲れ様でした。これ今日の仕事は終わりと言いたいんですけど、まだこれから育苗ハウスに帰ってね、バッと水やっとかないと枯れちゃうんでね。はあ、まだ帰れませんいや、参りましたな。よいしょ。ああ、違うや、水出さないと。うん、7時回らないとね、本当にこう涼しくなったって感じしないですもんね。あー、今日は多分透明は眠いな。もしかしたら何回かあまりの眠さに撮影するかも2回ぐらい眠い眠いという撮影を。マジか、5時間後には俺は透明乗らなあかんねんな。マジかまだ何の準備もしてないし。はい、ということでね、よいしょ、たっぷりありました。2日間ね、冠水できないんでね、びっちりやりましたよ。1本目はね、かなり発芽してきてますけども、これでやっても出ないところは出ないかなという感じですかね。2本目がね、ポツポツ出てきましたね。はい、なので黒寒冷紗剥がしてね、これこのまましておくとね、2日間でもうあの黒寒冷紗を突き抜けちゃったらもうアウトなのでね。はい、なので剥がして、でまた戻ってくればね、火曜日戻ってきますので、火曜日出荷ですから、出荷終わってからね、またがっつり冠水すればね、2日ぐらいはまあ勘弁してくださいということでね。はい、多分ポツポツ出てきてるんでね、大丈夫かなと思うんですけど、まあ正直しょうがないですね、こればっかりはね。この時期に2日空けるのはちょっと痛かったですけど、もうしょうがないですね。自分で決めてやりたいことをやるっていうのは、こういうリスクを背負うということでね。はい、あ、ようやく涼しくなってきてね、なんかもうずっとここにいたい感じですけどねえそういうわけにはいかない。やっぱり夏はあれですよね、こうやってこう
ちょっと今のこの風が なくなってね、ないだ時間ね、いわゆる凪の時間があるんですよね。こっからね、完全に暗くなるまでね、この時間が最高に気持ちいいですよね。これが百姓の醍醐味というかね。はい、これだともう家に帰るだけだったらいいんですけど。いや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 、明日の朝ね、一番からあの撮影、畑で撮影始まりますんでね、その時にはできるだけテンション高くね、いけるかどうか、12時間後にはもう撮影が始まるというね、いやいや大丈夫かと、ね、今回はユンケルをやはり2本ぐらいは注入しないとダメかもな。さすがにやっぱり夏バテですね。疲れました。本当疲れたな。ここんとこ本当に暑かったもんね。今日も暑かったですけど、さあこっち喋ってる場合じゃなくて帰れって話なんですけどね。帰って何やんなきゃいけないんだっけ。はいはい、ね、月曜日の夜、夜中12時回って帰ってくるんですよ。なので火曜日のね、朝仮眠取ってすぐにね出荷しなきゃいけないのでね、この3日間ぐらいでね、睡眠時間はねほとんどかなり少ないのでね、大丈夫ですかと。まあだから行きもそうですけど、帰りが眠いんでやっぱね、ああ撮影終わったと思ってね帰ってくで、やっぱりゆっくりもう帰ってくるのでね、行くときはやっぱりね、これからいろいろやらなきゃいけない段取りがあって頭の中ぐるぐる回してるんですけど、帰りはねもうほとんどどこ走ったか覚えててですね、眠くてしょうがないですね。そんなことでね、まあでもねこうやって千葉から愛知県へとね20何往復しましたからね、2トン、しかも2トントラックでね、それに比べればへでもないですけど、もうでも最近はね本当に3年前とか本当に2年前の記憶があんまりないですよね。なんか本当になんかどんどん記憶がなくなっていってる感じがするんですけどね、大丈夫なのか俺と。本当なんかいろんなことやっぱり忘れてきますね。まあいろんなね目の前のことがこうやってね集中してやっていけばね、人は忘れる動物ですからね。はい、多分これで2年目でしょね。来年また2、3年後したらね、またなんかこの最初の頃のね大変だったこととかも全部忘れていくんですよね、人間はね。都合がいいようにできてますな。はい、そういう意味ではね、どんな苦労も悲しかったことも苦しかったことも楽しかったことも全部忘れていくんですよね。まあそんなもんでしょうな、人の一生なんてものは。はい、よいしょ、さあ帰ろう。帰って準備してね、まさかこのこんな汚い格好で行くわけにいかないんでね、洗濯は終わってんだっけか。はい、ということで以上でございました。はい、ということでね、ちょっとあんまり動画少なくなります。明日ぐらいまではね動画アップしてるんですけど、ちょっとまたネタ切れになるかもしれないね。また行く時の動画とか、帰りのなんだっけ、ゆいサービスエリアねからはまだお届けするかと思いますけども。はいはい、それではお疲れ様でございました。関東に行ってまいります。